出エジプト記33章12節から23節です。それでは読みしたいと思います。さて、モーセは主に申し上げた。ご覧ください。あなたは私にこの民を連れて登れと仰せになります。しかし誰を私と一緒に使わすかを知らせてくださいません。しかもあなたご自身で私はあなたを名指しして選び出した。あなたは特に私の心にかなっていると仰せになりました。今もしも私があなたのお心にかなっているのでしたら、どうかあなたの道を教えてください。そうすれば私はあなたを知ることができ、あなたのお心にかなうようになれるでしょう。この国民があなたの民であることをお心に留めてくださいます。すると主は仰せられた。私自身が一緒に行ってあなたを休ませよう。それでモーセは申し上げた。もしあなたご自身が一緒においでにならないなら、私たちをここから登らせないでください。私とあなたの民とがあなたのお心にかなっていることは一体何によって知られるのでしょう。それはあなたが私たちと一緒においでになって、私とあなたの民が地上のすべての民と区別されることによるのではないでしょうか。主はモーセに仰せられた。あなたの言ったそのことも私はしよう。あなたは私の心にかない、あなたを名指しで選び出したんだから。するとモーセは言った。どうかあなたの栄光を私に見せてください。主は仰せられた。私自身、私のあらゆる善をあなたの前に通らせ、主の名であなたの前に宣言しよう。私は恵もうと思うのを恵み、憐れもうと思うのを憐れむ。また仰せられた。あなたは私の顔を見ることはできない。人は私を見てなお生きていることはできないからである。また主は仰せられた。見よ、私の傍らに一つの場所がある。あなたは岩の上に立て。私の栄光が通り過ぎるときには、私はあなたを岩の裂け目に入れ、私が通り過ぎるまでこの手であなたを覆っておこう。私が手を向けたら、あなたは私の後ろを見るであろうが、私の顔は決して見られない。それでは、この箇所からモーセと神様の栄光というタイトルでメッセージをお願いします。皆さん、Good morning。おはようございます。今日私たちはご一緒に出エジプト33章を見ていきましょう。実は今日だけではなく、来月も同じ箇所について話したいと思います。なぜなら、この箇所は一つの説教で話すには十分ではないと思います。私は先月頃その箇所を見つけて、本当に中身が深い、たくさん入っていますから、今日も来月もちょっと話したいと思います。私たちはこの箇所から神様の心を探り学びたいと思います。どうぞ皆さん、この箇所をよく見て、よく読んで学びつつ心を開いてください。まず皆さん、12節13節見て、この箇所の状況を想像してみてください。今日の箇所の基本は神様とモーセとの話し合いです。お二人の話し合いです。この箇所はモーセの話から始まります。12節を13節を見てください。モーセは神様からもらった使命、約束と願いについて申し上げます。使命は、この民を連れて登れ。約束は、私はあなたを名指して選び出しました。あなたは特に私の心にかなっているというのです。
そして最後にモーセは神様にあなたの道を教えてくださいと頼みました。皆さん、この短い箇所はモーセと神様との関係について語っています。私たちはこの箇所からその関係の意味、その関係の内容が分かってくると思います。神様とモーセとの関係は現在まで私たちクリスチャンに貴重なことを教えています。この箇所によると、神様はモーセを選んで愛情を持ってしもべモーセを見てくださいます。この基本的な要素をよく考えてみてください。神様はモーセに、私はあなたをなさして選び出したと言われました。私はあなたをなさして選び出した。全能の神様は人間を創造して一人一人の名前を覚えてくださいます。これは私たちの神様の一つの特徴なのです。私たちの天皇父様は個人的な神様です。すなわち一人一人を知って私のすべてを分かってくださる方です。出エジプト記33章12節から23節はこの大切な真理を表しています。モーセと神様には信頼できる関係がありました。そのような関係の中にモーセは神様から使命をもらいました。もう一度12節を見てください。神様はモーセにこの民を連れて登れと言われました。この民を、イスラエルの民を連れて登れ。エジプトからイスラエルの民を導く命令には大きな責任が伴いました。初めてモーセがこれを聞いたとき、彼は躊躇して、主よ、どうか他の人を使わせてくださいと答えました。しかし、神様はモーセの選びを変えられませんでした。そして彼をイスラエルの救いのために用いられました。神様はモーセの強さも弱さも知っておられました。両方分かった上で、主はこの人を用いて素晴らしいリーダーになるよう導かれました。皆さん、今日このポイントを覚えておいてください。今日も神様は私たちの弱さも強さも知っておられます。神様は私たちのすべてを分かってくださいます。なぜなら、神様は私たち一人一人のすべてのことを分かってくださっているからです。それにもかかわらず、神様は私たちを神様の国を作るために持ちたいと願っておられます。まだ願っておられます。今日まで神様は教会の皆さんにいろいろな奉仕を与えてこられました。たまに私たちはモーセと同じように、主よ、どうか他の人を使わせてくださいと考えているかもしれません。しかし、神様が私たちを理解して上で私たちを用いようとされるのは、私たちに対する愛から始まっています。ですから、私たちはこれを分かって感謝を持って答えるべきではないでしょうか。ぜひ皆さん、まず
その第一ポイントを覚えておいてください。そしてもう少し続けます。出エジプト33章12節と13節にはもう一つの教えが入っています。これはモーセの願いです。モーセは神様にあなたの道を教えてくださいと頼みました。実はこれはとても素晴らしい願いだと思います。旧約聖書にはイスラエルの良いリーダーまた良い王様について次のように書いてあります。すなわち良いリーダー、良い王様は神様の心を知りたいと願っています。モーセ以後の一つのとても素晴らしい例としては王様ソロモンです。列王記皆さん列王記第一38節を一回見てください。列王記第一3章8節を見てください。第一3章8節をまずお読みしたいと思います。ソロモンは神様に次のことを言われました。すみません、9節です。3章9節です。ソロモンは神様に善悪を判断して、あなたの民を裁くために聞き分ける心をしもべに与えてくださいとお願いしました。しもべに聞き分ける心を与えてください。神様はこれを聞いて次のようにお答えになりました。これは10節が書いてあります。これ願い事は主の御心にかなって、ソロモンがこのことを願ったからである。列王記第一3章10節 The Lord was pleased when Solomon had asked for this. モーセもそのようなことを経験します。彼が神様にあなたの道を教えてくださいと祈ると、神様はしもべモーセに次のように答えられました。もう一度出エジプト今日の箇所33章17節に戻ってください。17節、主はモーセに仰せられた。あなたの言ったそのことも私はしよう。あなたは私の心にかない、あなたをなさして選び出したのだから。主はモーセに仰せられた。あなたの言ったそのことも私はしよう。あなたは私の心にかない、あなたをなさして選び出したのですから。Because I am pleased with you. 皆さん、この箇所も私たち次のメッセージを伝えています。簡単に言えば、神様は人間が神様の心について知りたい、神様から来る導きを学びたいという心の状態を喜んでくださるということです。今日もこれは貴重な霊的なレッスンだと思います。私たちは時間、お金、または能力を使ってこれらを学びます。もちろんこれを続けてながら生活してください。しかし同じように
霊的な心の状態を持って、信仰の聖女について考えてみてください。信仰の聖女について考えてみてください。私たちは先月、信仰の聖女について学びましたね。神様は信仰の聖女、すなわち神様の心を学んで、御言葉を勉強して、愛を持って自分の人生にこれを適用することを喜んでくださいます。モーセまたはソロモンの例を見てください。二人は神様が好まれることをお祈りしました。それは神様、あなたの道を教えてくださいと、聞き分ける心をしもべに与えてくださいというものです。ぜひ皆さん、今週この祈りを大切に考えてお祈りしてください。例えば、天のお父様、今日も私にあなたの道を教えてください。私に聞き分ける心を与えてください。この祈りを持って新しい習慣に入りましょう。モーセとサロモンはとてもいい例だと思います。そして最後にもう一つの箇所を見てください。14節です。まず皆さん14節を見てください。出エジプト記33章14節。すると主は仰せられた。私自身が一緒に行ってあなたを休ませよう。すると主は仰せられた。私自身が一緒に行ってあなたを休ませようと書いてあります。神様は My presence will go with you. My presence will go with you と言われます。そして最後でモーセは神様に、もしあなたご自身が一緒においてにならないなら、私たちをここから登らせないでくださいと答えています。神様ご自身、神様のプレゼンスはモーセにとって深い意味がありました。しかしこれははっきりどんな意味があるのでしょうか。旧約聖書の中においてイスラエルの民は神ご自身と次の経験をしました。皆さんちょっと他の箇所を見てください。出エジプト記13章13章の21節をまず見てください。出エジプト記13章31節は次のことが書いてあります。このことはイスラエルのために深い意味がありました。13章21節をお読みします。主は昼は途上の彼らを導くため雲の柱の中に、夜は彼らを照らすため火の柱の中にいて彼らの前を進まれた。彼らが昼も夜も進んでいくためであった。イスラエル人にとって雲の柱と火の柱は神様がここにおられるというサインでした。民イスラエルにとって雲の柱と火の柱は神様がここにおられる、私たちと共におられるというサインでした。新約聖書の場合にも同じメッセージ、すなわち神様は私たちと共におられるということが記されています。クリスチャンは
主イエス様の約束を思い出します。これも一回お読みしたいと思います。これはマタイの福音書28章に書いてあります。マタイの福音書28章20節、イエス様は弟子たちに向かってそう言われました。また私があなた方に命じておいたすべてのことを守るように彼らを教えなさい。見よ、私は世の終わりまでいつもあなた方と共にいます。見よ、私は世の終わりまでいつもあなた方と共にいます。それ以外に主イエスが天に戻られる前に弟子たちに次のように神様ご自身、神様のプレゼンスということを予言されました。それはイエス様が約束された助け主です。皆さんご一緒にヨハネの福音書16章を見てください。これの言葉で今日のメッセージを終わりたいと思います。ヨハネの福音書16章、まず7節、その後13節をお読みします。イエス様は弟子たちにこれを約束されました。まず16章7節をお読みします。しかし私は真実を言います。私が去っていくことはあなた方にとって益なのです。それはもし私が去っていかなければ助け主があなた方のところに来ないからです。しかしもし行けば私は助け主をあなた方のところに使わします。そして後で13節、しかしこの方、すなわち真理の御霊が来るとあなた方をすべての真理に導き入れます。御霊は自分から語るのではなく聞くままを話し、またやがて起ころうとしていることをあなた方に示すからです。皆さん、今日も主イエスはこの方を通して私たちと共におられます。ハレルヤ、アーメン。最後に短くお祈りしたいと思います。お祈りします。愛する天のお父様、皆を賛美します。今日私たちはご一緒に旧約聖書を開いてモーセのことについて学びました。あなたのしもべモーセはとても素晴らしい例だと思います。そして私たちはモーセとサロモンから大切なレッスンを学ぶことができて感謝します。どうぞ神様、私たちにも今週そのような心、聞き分ける心を与えてください。私たちはまたあなたについてもっと知りたい、もっと学びたいと願っています。どうぞ神様、今週もあなたの導きを与えてください。そしてあなたの導きのために私たち一人一人の心を開いてくださいますように祈ります。主イエスの名前によって祈ります。アーメン。